さん、こんにちは。こちらは麗澤大学の図書館になります。早速中をご案内します。こちらが図書館1階のラウンジのスペースになります。飲食ができるスペースです。では早速中に入ってみたいと思います。まず図書館の中に入るには学生証をここにタッチしてください。学生証を忘れると図書館に入れないので十分気をつけてください。図書館の1階に入ってきました。まず入り口を入ってすぐにあるのが新着図書コーナーです。こちらは、最近図書館に入った新しい本が並んでいます。本の好きな方はここからチェックしてみてください。続いてこちらは、皆さんの学習を手助けする本のコーナーになります。こちら全面的に教育特集今やってます。資格取得に役立つと思います。裏側には TOEIC 以外の取得に役立つ本や就職活動に役立つ本の特集を行っています。あとこちら現在準備中ですが麗澤大学生に読んでほしい100冊というコーナーを毎年やっています。皆さん入学したらぜひ足を運んでください。こちら、多読本コーナーといって、英語の絵本のような薄い本で、レベル別に学習できる本が揃っています。皆さん多分課題などでたくさんここを利用することがあると思います。英語の他にドイツ語、中国語、韓国語などが揃っています。の閲覧席コーナーになります。こちらで皆さん勉強ができます。本もたくさん揃っています。本の貸し出しについて説明します。借りたい本を書架から取り出したら、必ず学生証と一緒にこのカウンターで貸し出しの手続きをしてください。あとこちらは、DVD を借りられるコーナーになっています。新作の映画とかいっぱい揃ってますので、授業の空き時間などに友達や一人で見ることもできますので、こちらで借りて3階の、視聴室コーナーで見てください。はい、図書館の2階にやってきました。こちらは個別で勉強できるスペースになっています。またこちらにはこの中国語、英語などの雑誌が揃っています。こちらに出ているのが最新の雑誌で、それより前の雑誌はこの中に入っています。またこれよりさらに前の雑誌は地下2階に入っています。地下1階に来ました。地下1階はこのようにスタックランナーという機械の中に本が収まっています。自分の見たい本があるところのボタンをとこのように書架が動きます。中の本を取り出してください。では最後に図書館について簡単にご説明します。図書館は地上4階地下2階の建物になっています。およそ50万冊の書蔵があり、開花式といって全て手に取って見ることができる図書館になっています。わからないことはいつでもこのカウンターのスタッフに聞いてください。以上、図書館でした。